はい、今回はですね、もう早速ですけどもスシローに行こうかなと思っております。スシローね、昨日テレビで見たんだよね。うん、昨日テレビで見て、なんかどうやら美味しそうだということでね久々だね、俺なんかめっちゃうまそうだなと思って。うん、お寿司あんま食べないからさ。今日は何皿いけるんですかね。でもいつも食べるものだけじゃなくて、いろんなものを今回は食べてみたいなって思ってます。なのでスシュン大トロ祭りに行こうかなと思っておりますでは見すぎ、ご覧ください。はい、早速食べましょう。いただきます。いただきます。テンション上がる ね。何から食べる？これね、テレビで見たんだよね。テレビでやってたやつ。動いてる。動いてる。あ、動いてる。すごい。うん。めっちゃ動いてる。おー、すごい。どう？うまい。うん、絶対もう一個食べるね。超うまい。食べない？アナゴです。アワビうまい。うん、これもね、美味しいってなったよね。アオリイカ。うん、アオリイカね。じゃあ中トロいただきます。大トロの炙りも美味しかった。うん、美味しかった。うん、めっちゃうまい。めっちゃうまい。うん、大トロ。お腹減ったからね。大トロの炙りじゃない、しゃぶしゃぶです。あ、そっか。いただきます。うん、うん、あ、おりか、柔らかい、美味しい。うまい。じゃあオリイカいっちゃうよ。うん、うん、うまい。これもね、大トロです。これはもうみんなお寿司に行きたくなっちゃうんじゃないでしょうか。うまい、超うまい。うん、赤貝がまたいい感じ。うまっ。うん、うん、マグロ。うん、最高。うん、なんだろうね、あんだけ中トロでテレビをさ見ててさ、めっちゃ食べに行きたいって思うの、そうそうないけど。しかもゆうくんがお寿司だからね。前回3皿しか食べなかった。うん、確かに。うん、では大粒貝です。これ何だっけ？金華サバ。金華サバ。うん、うん、うん、次が終わる。おいしい。これはお店で漬け込んで、で一晩寝かせてからカットして出すって。うん、ね、いいお酢の締め加減。うん、おいしい。みんなおいしいって言ったもんね、お寿司屋さんの人だと。アナゴ美味しかった。うん、食べよう。はい、アナゴ。はい、じゃあ第2弾が来たということで、うん、またこれを、ね、ね、皆さんにお見せしましょう。すごくんだよ、超うまそう。わかるか。いや、めっちゃ動いてる。超動いてます。ね、はい、いただきます。アワビ。うん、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 
やばい。似合うね。あれまたアナゴ頼んだっけ。また来たよ。あ、めっちゃいい匂いする。アナゴがまた追加。アナゴが 4枚になってる。どんだけ食うんだみたいな。アナゴ欲しい。よし、食べるかじゃん。いただきます。プロタク軍。こちら、サーモンチーズ。いただきます。うんうん、すごいいい匂い、うん、やっぱりサーモンチーズは美味しい、うん、すごいね今日、うん、めっちゃ食べるじゃん、ね、あとこれ白子の天ぷら、これもテレビだ。テレビでやってて上に XO 醤が乗ってるんですよ。だから風味がすごいって書いてあったよ ね、うん、うまっ、はい、うまっ、 XO 醤が乗ってます、うん、どうやって食べようね。うん、シラス美味しい。いくらだよ。うん、白子のエクスソーダ欲しい。美味しかったね。これは？これはね、イワシかな。じゃあつぶ貝、いただきます。美味しい？うん、美味しい。そう、種類がいっぱいある。ね。昨日テレビ見てよかった、ね、うん、久々にこんなにお寿司食べたら、うん、そうだね、こ、うん、んな食べないもん ね、びっくりですよ、自分でも。なんで今日そんな食べる、お腹減ってるから。スシローが美味しいから。美味しいよ、ね、美味しい。でもそこそこね、来ちゃってんだよ。うん、確かに。あとなんか頼んだっけな。いや、頼んでない。何やかんや結構来て今いる。甘いやつとって甘いタレ。甘いタレ。はい、焼きアナゴです。炙りか。貝もいい感じ、うん、おいしいね、うん、うん、そうだね、結構いい色や。すごい、これ食べ過ぎなぐらい食べてる。食べる？朝、鶏の軟骨2個しか食べてない。もうフィニッシュ。まあ近い。今日はさすがに結構食べ、一気に食べたから。うん。この前だって何皿？三皿？三皿と茶碗蒸し1個しか食べてない。うん。あ、すごい美味しい。うんうんうん。なんか割と薄くて。一個一個食べる。ん？はい、じゃあいくらね。おいしそうだね。いただくよ。わさびをね、ちょっとだけ吸って。食べますよ。うん、ラストでいいかな。何食べるの？デザート。うん、デザートある。抹茶のやつ美味しそうだったよ。別のやつ食べる。ついにラストの。
カタラーナアイスが来ました。何、うん、昨日の人みたいに見てる。そんなんだって専門家っぽいでしょ。硬さもね、そうやっぱ音聞くとかどれぐらいの硬さなのかっていうのが重要なの。ちゃんとブリュレされてるかっていうね。こうやって持って食べた方が早い。うまっ。ちょっとマジでうまいぞ。嘘。うん。スシュンスシュンスシュン。あんま甘くないから絶対うまいよ。うん、ね、うまくない？うん、うまい。ただちょっとね、切りづらい。アイスだからね。うん。シャ、うん、卵の感じがすごい。うん、美味しい。うん、でももうこれに至っては知ってる人は多いかもしれないよね。それはそうでしょ。人気ナンバーワンって言ったもんね。それはあれでしょ？従業員の中でのナンバーワン。いや違うよ、売り上げ人気ナンバーワンだね。これはもう昔からあるよ。自宅にも欲しいよ。アイスだと思えないぐらいなんか濃い、ね、感じがする。私はお腹いっぱいですよ、うん、今日2人とも相当食べたよ、ね、ということで今回はスシローさんでご飯を食べてみました。またね、ちょっとね、チェーン店系列でね、行ってみようところ、行ってみたいところは、あるときは行ってみます。それでは、ごちそうさま。一応、私が15皿です。僕が、まあ、17皿です。頑張りました。じゃあ、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ありがとうございます。はぁ、食いましたな。お腹いっぱいで、ね、今日のお会計は、6688円です。おぉ、6688だ。なるほどね。です。じゃあ帰りましょうか。帰りましょう。はい。お寿司もたくさん食べたということで、今はね、桜を見ながらお散歩ですよ。消化しないとね。うん。綺麗な桜だね。消化しないとお腹が空きません。確かに。ね、桜はいいね。綺麗だね。春ですよ、春。うん。天気が良ければもっと良かったんだけどね。今日はね、あいにくの雨あんだ曇りだからね。あしっちゃがめっちゃがめ。まあ、ちょっと散歩しましょう。うん、そうだね。ちょっと気持ちいい空気を吸っては散歩しますね。ね、はい。ここもね、桜結構綺麗ですね。うん。みんなで、こんな感じで。目がやばい。もうなかなか歩いてますからね。ね。